こんにちは、ハピです。先日久しぶりにIKEAに行ってきました。約3年ぶりです。今回のお目当てはハンガーラックです。シンプルなハンガーラックを探していたのですが、一番気になったのがIKEAでした。ムーリック899円。ネットでもハンガーラックを探していましたが、899円のハンガーラックってすごい安いです。正直なところ大丈夫かなという思いもあり、実際にIKEAに行って見に行ってから購入してきました。ということで早速組み立てていきましょう。組み立て前はこんな感じ。割とコンパクト、重さも3キロほどなので、 IKEA に行って持ち帰りの心配はないと思います。すべてのパーツを出してみるととても少ないので、組み立ては簡単そうです。IKEA のハンガーラックを購入前にいろいろとレビューを見てみると、ネジが途中まで入らないという意見が多くあったのですが、横にしたままネジを入れると入らなかったので、向きを変えたらすんなり入りました。ぜひやってみてください。完成です。組み立てはとても簡単で、私一人でやって10分ほどで完成しました。必要なものはドライバーのみ。軽いので女性一人でも簡単に組み立てが可能だと思います。立てた時足がぐらついていたので、下の棒にあるネジを微調整したらぐらつきがなくなりました。幅99センチ、奥行き46センチ、高さ152センチ、最大20キロ、カラーはホワイトのみ、重さは約3キロです。シンプルで大きめのサイズ感の割に圧迫感がなく、部屋に馴染むデザイン、ホワイトが可愛いです。899円ととても安いですが、耐久20キロで思ったよりもしっかりとしていて良かったです。ラックの隅はハンガーが滑り落ちないようになっています。ちょっとした気遣いが嬉しいです。このズボンハンガーはIKEAのものをずっと使っています。今回買い足しをしようと思ったらデザインが変わっていました。幅99センチなので容量は多いです。洋服は約15着ぐらいが程よく余裕を残して綺麗に見える容量だと思います。このハンガーラックの高さが152センチなので、高身長の方のロングコートは床についてしまう可能性もありそうです。
私がよく着ているこのキャミワンピースは床にはつきませんでした。ですが、ラックの下の棒には触れてしまいます。私的には問題なしの範囲です。このハンガーラックの使い方としては、私はメインで服を収納するハンガーラックを持っているため、こちらは撮影用に使用するのがメインの使い方です。他にも室内干しの洗濯物をかけたり、娘の明日の服をかけて準備しておいたり、お客さんが来た時のコート掛けにも使えるので、なんだかんだ重宝しそうです。このハンガーラックは IKEA のオンラインショッピングでも購入ができるそうです。概要欄にリンクを貼ってありますので、気になった方はチェックしてみてください。久しぶりの IKEA でスウェーデン料理を食べてきました。インテリアを見ていると想像力が膨らんでワクワクします。お手頃価格のハンガーラックを探している方、シンプルなデザインのハンガーラックを探している方の参考になれば嬉しいです。今日はここまで。バイバーイ。